はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学校2年生の教科書3章テスト対策やっていきます。で、今回1問のみですね、これやりますので、まずここで1回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらってちょっとわかんないっていう方は今からね、自分が解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、この問題やっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、今回1問のみですね、まあ1問のみで問題取り上げるとめちゃくちゃね、こうなんだろう、計算が長いみたいな風にね思われるかもしれないんですけど、これやることすごく簡単です。だから計算めっちゃねすぐ終わる。だけどすごく有名な問題で、やり方を知っておけば戦えるんですが、知らないと結構厳しい問題でもあるので、ぜひね覚えちゃってください。で、どういう問題かっていうと、結構ね、理科の光とかのところの単元に似てる問題が出てきたりするんですが、2点 AB がありますよね。で、今 Y 軸上に P がいるんですよ。そしたら AP たす PB、 なんか跳ね返ってる感じね、 A と P にこう繋がってる感じの時に、この AP たす PB のこの長さを考えます。で、こいつが、これが大事、最も短くなる、あとは最短かね、最短の時なんて言い方をする時もありますけど、最も短い時の点 P の座標を求めなさいという問題です。だから P がね、 Y 軸上移動するんですよ。どこにあるかわからないと。だからもしかしたらこっちの方に来て P つって、こういう風に行くかもしれない。その中で一番短いやつ、 AP たす PB が、で、それはどこかっていうと、今、まあ、P について考えてますよね。まあ、ここに鏡がある感じ。まあ、跳ね返ってる感じだと思ってください。イメージはね。そしたら、どっちでもいいんですけど、できれば、その、ま、鏡というか、跳ね返ってる部分に近い座標、今 A ですよね。それを、こいつの反対側に持ってきます。いい？だから、今ここが、1の3なんですよ。だから、こっち側に跳ね返ってくると、まあ、この辺かな。よく A' なんて置き方をするんですが、ちょうど Y 軸で、まあ、対称になってるから、ちょっと狭くてごめんね。 Y 座標は3で変わりません。高さは同じだからね。ただし X 座標は1だったのがこっちに来るんで、これマイナス1になります。で、結論から言うと、この A' と B をつないで、この部分、ここね、これが求めたい P なんです。こうやって出すの。だから結局最後は A'-1 の3でしょ。B は4の1って分かってるから、この2点を通る直線を出せば終わりですっていう。で、一応ね、なんでこの出し方で、そのね、最も短いところが出せるかっていうと、今、まあ、ここに P 置けときましたよね。ちょっと色重なって見にくかったらごめんよ。ここの長さあるじゃないですか。ここと、この長さって当然同じです。ちょうど反対側に持ってきてるからね。で、今 AP たす PB を考えてるんですけど、これ同じなんで、まあ、この長さとこの長さを足しても同じですよね。で、もし、じゃあ、こういう風に行ったとします。で、こういう風に行ったりすることもありますよね。でも、その中でも一番短いのって絶対直線なんですよ。この、ここからここに行くのに一番短い長さはどこって言ったら、直線が一番短い。ちょっとでも外に寄り道したらその分長くなるからね。だから、こいつ A をこっち側に持ってきて、直線にしてしまえば絶対最短、最も短いよねっていう出し方なんです。で、話を戻すと、結局、A'-1の3、そして B、4の1。これを通る直線だから、まあ、傾きから出しても構わないんですけど、自分はね、連立方程式解くのが好きなので、直線、y イコール ax プラス b、これにマイナス1の3を代入すると、3イコールマイナス a プラス b。で、4の1も代入すると、1イコール 4a プラス b となります。まだ入るよね。で、これも B 揃ってるから、このまんま引き算しちゃっても大丈夫です。もちろんね、整理してから引いてもいいんですけど。で、引くと、こっちが2。ちょっとインクごめんなさいね。で、こっちがマイナス 5A です。で、これ下ちょっとまずいかな。で、じゃあまあ、逆にしよっか。整理すると、5A イコールマイナス2。
で、両辺5で割れば、A イコールマイナス5分の2となります。で、分数だからちょっとめんどくさいんですけど、こいつを、まあ、どっちか、上の式か下の式に代入。で、まあ、上の方が簡単なので、こっち入れましょうか。入れると、3イコールマイナス A なんで、マイナスマイナス5分の2だから、プラスに変わるからね。5分の2プラス B。で、これを解くと、こういう風になります。整理するとね。で、3-5 分の2。これは通分する必要があるので、3が5分の15です。で、引く5分の2だから、B イコール5分の13と。だから前の動画みたいに、直線の式出しなさいだったら A と B 出てきたから、Y イコールマイナス5分の 2X プラス5分の13って。まあ、これを書けばいいんだけど、今求めたいのは点 P の座標なんで、これ間違っても書いちゃダメだよ。これ×くらうからね。これ書いたら。で、点 P っていうのはこの部分です。Y 軸の上ね。で、今出した直線っていうのはこの直線です。で、Y 軸とぶつかってるここは、切片っていう名前ですよね。直線と Y 軸ぶつかったのが切片です。切片の座標はこの数字を使えばいいので、だから P は、Y 軸なんで、もちろん X 座標は0です。で、Y 座標が5分の13となって、あ、曲がった。ごめんよ。これで終了という風になります。ちょっとごちゃごちゃね、説明しましたが、まあ、ぜひね、解き方の方は覚えちゃってください。もちろん定期テストで絶対出るというレベルの問題ではないです。ただ、わりかし定期テストとか、模試とか、そういうので出されやすい問題ではありますので、ぜひね、覚えてもらえたらと思います。では、今回は中学校2年生の教科書3章テスト対策やらせていただきました。今回も最後までね、ご視聴いただきありがとうございました。では、引き続きね、テスト対策取っていきますので、もしよかったら次回の方もぜひね、見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。